皆さんこんばんは。天気はコロコロ変わる天コロです。ラジオっぽい TV です。台風21号について昨日も見てきましたけれども、今日は昨日予告した通り、台風周辺のね情報を見るにあたり、気象庁のホームページの見方なんぞをね見ていこうかと思うんですけれども、これ経路図です。で、注目したいのはですね、これ3日の15時、4日の15時いう風にね予報になってるんですけれども、ここがですねなんかすごくスピードアップするっぽいんですよ。で、昨日の情報と合わせてね見比べてみますと、これ昨日です。昨日使ったやつですね。まさに15時のやつなので、ここに3日15時のポチ位置があって、で4日15時ここなんですよ。まだ全然上陸とかしてない感じですよね。今予報円の中心を進んだ場合を見てますよ。ほら、ところが最新だと4日の15時には紀伊半島のところに中心が来ているね。昨日と比べると随分ギュッと速くなるみたいな、予想になってるわけなんですよね。天気図で見ていきますと、ちょっと今夜から明日朝にかけてのところはさらりといきますが、特にね、ここの見え隠れしてくる、ここの辺りの西渦土域、トラフですね。この辺りのトラフが深まってくるんですよ。36時間後から48時間後にかけて、ほらなんかこの辺ぐるぐるとね、なんかもうすでに切り離されてるような感じですか。寒冷渦がギューッと南下してくるわけですね。で、だからその前面で強風、西南西風とか南西風が強まってはきています。で、これさらにね南下してトラフがね深まってきます。60時間後から72時間後にかけてですね。で、ここですよね。この感じがスピードアップしていきそうな形になってきたなという感じであります。で、72時間後っていうのが今朝9時イニシャルで言うと9月4日の朝9時なんですよ。でですね、これ12時間間隔で今日の朝9時、今日の初期時刻から12時間間隔で今この台風をですねプロットしてみたんですね、この図に。そうするとずーっと見て、等間隔でプチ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 進んできてますよね。等間隔で12時間間隔で進んでるんですけれども、だから4日の朝9時までは GSM で見るとスピードアップする感じはないわけですよ。確かにね、そんなに強い、周りにそんな強い風があるように見えない。ただこのトラフがグッて深まってきたその4日9時以降、やっぱりここの流れには乗りそうだなっていうね。これ以降にグッとスピードアップしてくるっていうことなのかもしれませんね。近づいてきてね、特に4日になってからなんて、日付変わって4日になってからっつったら、もうちょっとスピードアップすることを考えて備えていかなきゃいけないねっていう状態に今なってるということですね。ということで、台風情報を気象庁のホームページで見ていこうと思うんですが、はい、こちらがですね気象庁のホームページのトップページです。台風情報っていうのはこちらにあります。はい、これをですねクリックして見てみますと、こんな風に一番最初に出てくるのがですね台風の経路図なんですけれども、ちっちゃいですね。これカーソル合わせてクリックすると大きくなります。さらにこの白で書かれているのが予報円ってやつで、台風の中心が 70% の確率で進んでいくところですよっていうところなんですが、中心線とかを表示することもできます。はい。で、これだとですね、72時間先までの予想進路しか出てないんですね。はい。で、それをですね、もっと先まで、5日先まで見たいっていう時は、ここの経路図選択っていうところをクリックすると、5日先まで、見ることができます。はい。こんな風に台風の進路予想を見ることができるわけですね。で、またですね、台風の72時間進路予報に戻りますけれども、この×印で表されているのがこれ実況です。今の位置ですね。その周りを囲む赤い丸がこれ暴風域。
さらに外側の黄色い丸、これがですね、強風域ということですね。間違いやすいのが、この予報円の周りにギューってこう囲むように赤い線が描かれてますよね。はい、これ暴風警戒域なんですけれども、要はこの先暴風域を伴ったまんま進んでくるよっていうことなんですが、この表示だとまるでこう暴風域がすげえでっかくなるみたいに見えますけれども、予報円はですね、先ほども言った通り、台風の中心が 70% の確率で進んでくるエリアですから、ここに行く可能性みたいなことも考えなきゃいけないわけです。要は予報円の端っこですね。そうすると、仮にですよ、予報円のこんな一番端っこに来た時に、暴風域ってこれぐらいですよってことを言ってるわけですよ。一番端っこを取った場合。同じくこの端っこ、北の一番端っこ通った時もここぐらいの範囲ですよって言ってるわけです。今、暴風域ってこれだけありますから、この先、暴風域伴いますけれども、だんだん小さくなってはくるという、そういう予想になってるわけですね。もし台風がこの予報円の中心線を本当に見事に通ってきた場合には、ここに来るわけですよね、4日の21時に。そうした場合は、この暴風域ってこれぐらいですよってことです。この今デバイダーで示したこれぐらいの幅ですよってことです。で、これがですね、台風の進路予報なんですけれども、じゃあ今言った暴風域にいつ入るのかなっていうのって気になるじゃないですか。でそうすると、ここのですね、情報選択っていうところで他の情報も見ることができるんですね。パチッ。はい、そうするといろいろ出てきます。台風経路図の他に、台風の暴風域に入る確率っていうのを見ることができるんですね。それまずは分布表示。面的にね、いつ入るのか、確率が高くなるのはいつなのか、みたいなことをこうやって見ることができます。今この表示されているのは4日の21時までに暴風域に入る確率として表されているわけです。これはですね、広くこう面的に見ることが、捉えることができるんですけれども、じゃあうちの地域はいつ頃から確率が高くなるのかなみたいなことを、それを見ることもできるんですよ。で、同じようにですね、上のこのタブで切り替えます。そうすると、台風の暴風域に入る確率、地域ごと時間変化っていうのがあるわけです。はい、そうすると、これ中継報のね、表示みたいなの出てきますけれども、例えば今台風の中心が通りそうな、お近くの、例えば愛知県なんか見てみますか？はい、愛知県を見てみますと、こんな風に地域ごとに3時間間隔の暴風域に入る確率っていうのが表示されてるわけです。ほら、すごい細かくね、地域ごとにちゃんと出てますでしょ？まず、とりあえず3日のうちに準備しとけば暴風域に入る確率はまだないよっていうね、この状態ですよ。今の状態だと、3日中ならまだ間に合うみたいなことになってるわけです。こういうところに注意して、備えていけばいいわけです。台風情報に関しては、ちょっとこう見方がね、特殊な情報もありますので、そういった時にはですね、この下の方に、ここですね、台風情報の種類と表現方法、つまり取扱説明書みたいなものがあるんですよ。だから先ほど私が言った予報円の意味とか、強風域、暴風域、暴風警戒域の意味とか、そういったことももちろん書かれてますし、見ていただいたこれですね。暴風域に入る確率、地域ごとの時間変化なんてこれ特に大事で、すごくこう重要なこと書いてありますよ。確率の数値の大小よりもむしろ変化傾向やピークの時間帯に注目してご利用ください。書いてあるんですよ。これは 70% の確率で入るんだとか、まだ 20% だとかじゃないわけですよ。大事なのはこういう傾斜、ギャーってこう確率が上がってくるところ、ギャーって確率が下がるところ、そこに意味があるんであって、ギューって確率が上がってくるところっていうのは暴風域に入る可能性が高いところですよってことです。入ってきますよ、ここ暴風域にっていう時間帯になるわけですね。で、逆にピークのこの山を越えてギューってこう下がっていく、確率が下がっていくところは暴風域から抜ける可能性が高いところですよっていうところなわけですね。そういうふうに見ていかなきゃいけないわけです。ですから先ほど見ていただいたね、現在の台風の愛知県で
暴風域に入る確率の地域ごとの時間変化見ていただきましたけれども、あれもですね、今の状態でなっていたわけで、台風がこれからスピードアップしていく場合には、これが変わってくるわけですよ。ね、時系列のこの時間変化が変わってきますので、経路図と予報進路と合わせて、これもチェックしておく必要があるということですね。はい、ということで今日はですね、気象庁のホームページで台風情報を見ましたけど、台風情報といってもね、暴風域とか暴風警戒域の話ばっかりでしたけれども、あんな風にいろいろ見られるわけです。しかもこれからですね、もっと台風が近づいてくれば気象情報とかもどんどん細かくなっていきますので、それも合わせてチェックしていただければと思います。それでやっぱりスピードをアップしてくるっていうね、感じが今日見られたじゃないですか。そういうところがね、変わってきますと、先ほど見ていただいた暴風域に入る確率のグラフありましたよね。その時間変化、あれもね変わってきますから、はい、そういったところも、合わせて進路と合わせてチェックしていくという風にしていかないといけないわけですね。はい、ということでラジオっぽい TV、また明日。